きの夕飯のカレー。これもかけるわけ？何これ？これもかけるわけ？10チャレンジぐらいして美味しいのをここに残していく。うん、なんかこうさん今のところ大丈夫だと。半分自虐罰ゲームって何なんか食べないよ。じゃあ、あ、じゃあ絶対無理なのは私が食べるけど、うん、食べ物を無駄にするの、粗末に無駄にするのは好きじゃないから、うん、全部食べきりますっていう契約を結ぶってます。うん、友達自分何もかけないで食べる。じゃあラウンド1。ジェダーリンたこ焼き。気が進まないけど、うん、お腹壊さない程度に絶対普通に食べた方が美味しいと思うよ。お家で何ができるかチャレンジ。明日からトイレに引きこもりだったらどうする？賞味期限切れてる絶対いっぱいあるってよ。2020年11月。大丈夫、めっちゃごつい匂い。つけすぎな気がするけど、こんだけで1枚に対して一銭のね。少なかったから。これがパンチが効きすぎてさっぱりチップスの味がしなかったっていう。逆にかけすぎさ。なしかな。味しなかったけど多分大丈夫だと思う。もう一枚ダメ。うん。あれ味がしない。ありかなしかで言ったら、なんじゃない、これ大好きだから。うん、私これ好きだけどなしだと思ってたよ。からしマヨネーズ。これソースじゃないけどね。じゃあこれね、ソースじゃないよこれ。トッピング、これも切る。これ味しかしない。マヨネーズ、からしマヨネーズ。なしかな。うちからしマヨネーズ味しかしないけど、味は悪くないけどさ、これの匂いがピザポテトにはならなかった。分からない、ちょっと置いとこうかな。次、ライクサバソースじゃん。じゃあタバスコ。これこそ罰ゲームな気がするっていう。でもタバって出会った匂いがやばいんだけど、これソースの味しかしないって。ソースと食感、うん、はい、次お好み焼きソース似たのばっかりなんで。うん、さっきの夕飯のカレー、キーマカレー。お腹壊しそうなことはしないって。タバスコが一番やばいよ今までで。あ、落ちた。なんかダーリン全部一緒じゃない。お好み焼きのソースのやつ、ソースそのもの自体が全部濃いからさ、いい具合に混ざるってないんじゃない。まあなしではないよ。うん、これはやらない方がいいでしょ。焼肉のタレって違うんじゃない。やってみる。じゃあこれやるよ。あ、ソース。もったいない。もったいないね。使うの。ハチミツ。焼肉のうま塩ダレ。後で二人トイレに行くかも。こもるかもしれない。どうも、はちみつ。甘い。これでやばい、かけるの難しいかもしれない。なんか、生姜みたいなじゃん。ニンニクみたいな。ニンニク。食べてみる。これいいと思うぜ。これも意外にいけた。うん。トーナメントに残るかもしれない。うん、男何が違う？とんかつソースあれ。ウスターソース、オイスターソース。何？ケチャップでもいい。これはなんか勇気が。オイスター？これ普通じゃない？だってマック、うん、マック。やばいやばい、これかけすぎ。いきます。うん。うん。あらあら。
対普通症一番。なし。ホルモナーレ中やりたかったんだけどな。開けるのがね。やらなくていいんじゃない。美味しそうじゃないでも。ソースナイス。トンカツ食べてる。うん。めちゃめちゃ食べたい。食べるとき気をつけてよ。で、息を噛むからチップスが歯に刺さったりするから。別々がいい？うん。じゃあこれと同じ。これ食べてみて。ん？お腹壊されたら嫌だ。これにしよう。結構賞味期限切れてるよこの人。え？そうなの？1年前。2019年4月18日って書いてある。こんなにいっぱい入ってるのに？うん。今日さよならするかもしれない、うん、チョコレートの後に牛角のタレ、うん、自分がもともとその塩だれが好きだからこれが一番普通じゃない。ケチャップの味だからマックみたいな味じゃないの、うん、伸ばしてくるよこれ、うん、でしょ、うん、いけるいけるでしょこれ意外これ1位じゃない。これをさ、小皿に入れてからさ、つけてから食べる。意外なのが決まった。うまい。あれより買ってるじゃん。トムよ、たこ焼きやってみる。いいよ。焼きそば来なかったら、焼きそばよかったよ。私もう一回ちょっとこれやってみていい？うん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 、これが1位。ナイス。ニンニクのチップス、あとガーリックのチップスに近いんじゃない？ちょっと濃いけど、うん、酒のつまみにいいかもしれん。うん、なんと1位はこの中から選ばれた栄えある1位はこれ、牛角のうま塩だれです。これが一番うまい。意外なのが来た。何でも合うんじゃないこれ。パスタとか。パスタも合うと思うね。うん、塩焼きそばってあるから。おお、お腹壊さない程度にやってみてね。おすすめしていいのこれ。ここら辺は大丈夫なやつでしょ。あ、賞味期限。味。うん、ソースの味しかしないよ。うん、このソースが大丈夫だったら食べれるっていうね。うん、じゃあというチャレンジでした。またね。バイバイ。